東京サイクルメイト石村まどかです。今回はいよいよゴール間近です。最後まで絶対見てください。ああ坂やきつい。ウーバーイーツ早い。パン食べて元気出てきました。レッツゴー。何これ確かに無限列車。何ですかここ。元橋みたいな。そう、戦後からしばらくの間、平成何年までだったかな、使われていた路線なんですね。へえ、こうやって残されてるのすごくないですか。これは残されてるというよりも残っちゃってるっていうことが正解。どっちかというと今年には遊歩道として再利用されるはずだったんですね。再利用、この橋としてですか。遊歩道として。あ、なるほど。いいじゃないですか遊歩道ここ。そう、そのように聞いたんだけど、まあ、コロナのせいなのか何なのかちょっと全然手つかずでもったいないなっていう。じゃあ逆にこの状態も今レアかもしれないですね。長い歴史で見るとこれからの。あ、かわいいワンちゃん。いや、お散歩コースに最高ですねここ。はい、まさにやってきたのが豊洲のショッピングセンターララポートの手前にある、これは何でしょう。なんかこれ、お台場でよく見ますよ。なんかゆりかもめ乗ってる時に見る。これ何なんだろう。でもなんか線路みたいなのついてますよね。実はここは昔造船所だったんです。はい、造船所、この巨大な船を作る場所。船を増やすっていうか、作るね。あ、ゾウ、そっちのゾウ。あ、そうそう、フェルじゃなくて、あの作るのほんのゾウね。そう、そう受け取ったか。わかんない。見てもわかんない。でも、なんかその電流っぽい。うん。何してるんですか、そこを見ると、なんとなく面影が残ってるかもしれないんだけど、ここへこんでるじゃないですか。うん、そのこの入り口がこっちにあって、結構奥にへこんでるじゃないですか。ここで？そう、ここのこの字型になってるところで巨大な船を作って、でその材料とかそういったものをこのクレーンで吊り上げたりなんかして、で船ができるまではここの橋が閉じていて。で無事船が完成するとこの、まあ、ゲートがいて、はい、進水式になるわけです。船って海の上で作ってたんですね。それでも18キロぐらい走ったけどね。そんな、やっぱ景色も見たり楽しんだりしてるからあっという間に感じますね。すごいですね、レインボーブリッジですよね。うん、わ、ここに電車も見えて。お台場ゴールした感ありますね、ここでしょ。確かに全然雰囲気違いますね、こう見ると。でレインボーブリッジのちょうど真ん中あたりに東京タワー。そうそうそう。なんかお台場ってこういうところってなんか夜景とかが結構有名だったりするじゃないですか。うん、
でも昼来るのもなんか気持ちいいですね。綺麗。そうだね。いやこの前4月でしたっけ。でも1ヶ月半ちょっとで結構気候も変わってかなり汗かくようになりましたね。気持ちいい。いや自転車乗ってるなって感じします。で反対側からお台場を見てみて、なんか正直ちょっと想像できてなかったんですけど、なんかこんなに違うんだなって思いました。なんか同じ場所でも視点を変えるって大事だなって、何事もそんな学びでした。今日もご視聴ありがとうございました。よろしければいいねボタンとチャンネル登録よろしくお願いします。